そうそう、それもなんかその今日突然なんか言われるかもしれないね。うん、が文字が的に無理なのか、全員的に無理なのか、中国人みたいな。会場は何時までですか？ちょっと歩いてきた。すごいの持つから、カバンより持つのがいいかなって恥ずかしいです。ん？一番乗りですか？一番乗り。やった。ちょ。お疲れ様です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。なになになに見せて。面白い。なんか中国何千年乗り。タイだ。タイだ。どこの国？日本なの？タイだ。日本それ来て。中国語みたいな感じの。これだって中国。黒い。いいじゃん。500マイルとか。ランドバーグじゃない。私だってドンベイの T シャツ着てくればよかった。じゃあえそういうコンセプトだよ今日。ドンベイとね富士そば、キャラクター。私富士そばの T シャツも持ってるね。富士そば着てくればよかった。だから佐藤さんその T シャツ着ればいいじゃん。裸で直接ですと。そういう約束。直接です。やらしい。乳首がシーノミで出ればお前とか。ヤシの実じゃなくて、間違っちゃった。間違ったの私がね、ヤシの実とシイの実間違った。シイの実つけて踊ってるとか言ったら、うん、お前それはね、ヤシの実だろうって言われた。あの、見た竹本さんの娘さんのほら。見た見た。じゃあ、無地のやつある。無地のやつある。黒黒黒黒サミットで見た。なんでダメなのこれ。だってちょっとここがなんか私たちドレスだよ。え？どういう学部ですか？これ使いやすいかもしれない。そう。ちょっと字が小さい。これあ、はい。あ、よかったら差し上げます。ありがとうございます。それでやると決めた。決めたの？決めたの。どこに来てきたんじゃん。いや、リハーサル用かと思う。やっぱりこれじゃなくて、もうだよ。8年ぐらい来てる。白これ。ジンタンですか？まずまずよね。あれ？だって知らちゃってて、しつこいじゃないのね。もっと言って、もっと言って。全然こういうの。ネズミ色になっちゃう。怖えんだ。ダメでしょ、これ。閉めちゃうでしょ。見えない。閉める閉める。あれまだ上下は？あ持ってきたよ。どっちでやるの？上下でやるんだ。これの上に上下。いやこれは脱いで。じゃあそうだよ。いじられまくりです。いっぱい着ちゃう。だから裸にこれ着て上下着る。そうそうそう。あいいかもいいかも。これはあのランニングシャツ代わりに。年代っていう分に置いてあるかないか。え、これを上下っていうの？うん、あそう、あのみんながそう呼んでるだけ。呼んでるだけ。キルトなんかそんな感じ。え、おかしいそれ。おかしい。でも珍しくて、まだ。え、いいんじゃん、でもこっちの方がいいじゃん。そうだね、上下で。まだ上下の方が。いいんじゃん、上下の方がいいんじゃない？これを。許さない。T シャツ買えないな。上下の特徴つければいいじゃん。ね。お腹見える。リード調子です。何？今回で5回で。じゃあ水曜さん先に読むってきますよね。え、もう読むの？ここにも読むの？いやない。嵐山のように。いや、来るもないもんね。まあ、あの居酒屋があれば。
弱い。まあそうかもしれない。Thank you.
Thank you.
はザ・ロックスペシャルバンドっていうので通常はエレキテルエレキテルエレキテル連合じゃないです、エレクトリックに挑戦っていうことなんですけど、いつもはですね、ドームで4人で5人でやってますけども、今日はでは次エレクトリックに挑戦しました、はい、じゃあ次の曲、今の清洋次郎さんが訳された昔からあります500マイルアメリカンフォークソングですね、どうだったイエーイじゃなくてさっきありました、雨上がりもありましたけど、はい、違います500マイル
趣味は朝礼です。樋口さんと一緒かもしれません。違います。はい、ではここで、オレンジエミさんです。はい、パーカッションオレンジエミ。それでバンマスドスコイミツオ安田さんです。今日お父様もお見えいただいてます。ありがとうございます。はい、では、ピンキー福田、ピンキーひろみさんです。ドスコイベースです。ピンキーひろみさんは、キーボードです。そしてバイザウェイバイブ佐藤、要するに佐藤さんです。早い話が佐藤さんです。はい、今日は気合い入ってます。ありがとうございます。それでは、こうマロミルキーミキー、どうもありがとうございます。この時でございます。というこんなバンドで、やらさせていただいてますけれど、それでは最後の曲いきますね。皆さん今日はありがとうございました。それでは最後の曲です。スタンドバイミー、1、2、3、はい。ドカ公園でおなじみの下井のコーナーでおなじみのアンジエミさんの紹介でした。ありがとうございます。Thank you.
リサさんのお花、ありがとうございます。続きましてですね、皆様お待たせいたしました。